ただなんか 4% とか 5% ぐらい戻ってくることになったりすることがあるんですよね。っていう感じで、あの、人生ちょっとずつ得をするっていうのを増やしていくっていう。こんばんは。この前アベマのチートの会で久々にリアルでノリノリのひろきさん見れてよかったのですが、発酵ひろきに行くってなってたんですけど、このシステムの抜け道で例えるとどんなことなんでしょうか。 PGK シロの抜け道って言うと悪いことしかもいかないんですが、例えば一人で深川作るとかそういうことですか。例えば昔僕がやってたやつで、クレジットカードで広島にある夢カードっていう、夢モールっていうショッピングモールがあるんですけど、でその夢モールっていうところが夢カードっていうクレジットカードを出しちゃったんですよ。でその夢カードのクレジットカードの代金というのはコンビニ の、 あの支払い用紙が送られてきて、そのコンビニの支払い用紙でそのクレジットカードの代金を払うということができるんですよ、夢タウン。はい。で何ができるかっていうと、まずその夢タウンの夢カードで、あのエディに課金します。でエディっていうあの電子通貨があって、でそれが200円払うと1マイルつくっていう。なのでまず、10万円が上額だったかな、10万円分全部をエディに入れますと。でそうすると10万円使いましたっていうので、夢カードから請求書が来るんですよ。でその請求書をコンビニに行ってエディで払うんですよ。でそうすると、まあ10万円がエディに入って、そのエディで夢カードを支払ってるので、自分は1円も使ってないんですよ。でも結果として10万円分の夢カードのポイントと、あと200円につき1マイルなので、10万円分だといくらだ、計算できないから勝手に計算してっていう感じで、毎月毎月マイルとポイントが立て手に入るっていう無限ループになるんですよ。っていうのが僕があの昔やっていた一人でできるチートですね。でそういうのってね、割とちょこちょこあるので、ポイントカード系とかでもいろいろ調べてみると、そういうチートがあったりするので、やってみるとお得だったりするんじゃないかなと思うんですけど。あと僕はあのアマゾンも基本的に自分で普通に買うことはないですね。あのアマゾンってアマゾンアフィリエイトってあるじゃないですか。でアマゾンアフィリエイトって、あの自分で買うときも使えるんですよ。なので自分でアマゾンで買うときも、アマゾンアフィリエイトを経由して買って、でそのアフィリエイトのポイントが入るようにしてるんですよね。なのであのアマゾンで買うときはアマゾンで買った額だけは払うんですけど、何パーセントかはちゃんと返ってくるようにしててっていうので、規約上は多分問題ないんじゃないかなっていう感じで、あのちょこちょこと自分のところに入るようにするんで、楽天もそれできるんですよね。だから楽天もあの楽天で物買うときに楽天アフィリエイトを自分で作って、その楽天アフィリエイト経由で自分で買うと、買った分の何パーセントかその楽天アフィリエイトで買ったりするので、なのであのショッピングモール系でアフィリエイトがあるところは、そこを自分でアカウント使ってやると何パーセントか得をするっていう。だからそのアマゾンでなんかあの買うと、そのクレジットカードで買うと、クレジットカードでまずクレジットカードのポイントが入って、でさらにそのアマゾンのアフィリエイトも入ってみたいなのあるので、だからなんか 4% とか 5% ぐらい戻ってくることになったりすることがあるんですよね。っていう感じであの人生ちょっとずつ得をするっていうのを増やしていくっていう。